それじゃまたね、交わした言葉、あれからいくつ朝日を見たんだ。それぞれの暮らしの先で、あの日の続き、再会の日、待ち合わせまでも時間がただ過ぎてゆくたびに胸が高鳴る。雨上がりの空見上げれば、あの日と同じようにかかる七色の橋。ここでもう一度出会えたんだよ。僕ら繋がっていたんだ。ずっと話したいこと伝えたいことって溢れて止まらないから、ほらほどけてしまうけど、巡る季節にせかされて続く道のその先まで、離れたってさ、何度だってさ、強く結び直してならまた会える。ああなんだっけ、思い出話は止まらないね。辿った記憶と回想、寝そって笑ってはいか、時間を満たすことかと、言葉で気づけばショートカット。明日のことは気にせずどうぞ、まるで昔に戻ったような。それでも変わってしまったことだって、本当はきっといくつもあるだけど、今日だって開けないほどあの頃のままで。気づけば空は白み始め、疲れ果てた僕らの片方に触れるほのかな暖かさ。あの日と同じようにそれぞれの日々に帰るね。ここまで歩いてきた道はそれぞれ違うけれど、同じ朝日に今照らされてる。また重なり合えたんだ。どこかで途切れた物語、僕らもう一度その先へ。話したいこと伝えたいことってページを埋めてゆくように、ほら書き足そうよ何度でも。いつか見上げた赤い夕日も、共に過ごした青い日々も、忘れないから消えちゃいから、緑が芽吹くようにまた会えるから。物語は白い明日日から始まる。また明日。